合板とかだとダサいんで、どういう素材を使うかを選んだ方がいいですよね。なんかそのそうだろうね。かっこいいね。1枚100円みたいなノリっすよね。鉄とかだとかっこいいと思うんですよ。ステンレスとか。自動のなんかそういうね、送るのまであればね、もうセッティングしてガーって勝手にやって1日かかるとしてもほっといてできるならね、受けたいやろうね。考えてみ、そういうの。
より茶色の方が可愛い。可愛いですよね。エビフライ。多分これで回せばいけんじゃないですか。これ回せばつきますよ。すげえ強い。今のかかり方はいつもより全然なんかすげえ。一瞬ですね。いつもなんかクシュンクシュンがもうちょっとある。バッテリーを変えればいいじゃん。